置いたら玉出るで。怖い。いきます。穴開いたよ。穴開いた、穴開いた。うわ、それはそうなるやろ思っとったけど。おい、半分に割れた。割れて落ちた。多分ほら見てん、こっちの方が絶対ええやん。絶対こっちの方がおもろいやん。やっぱりこれおもろい。